つて人の祖先は猿だったと言われています。人のロボット足も、その歩き方はまるで人間のようです。時速6キロメートルでの走行を実現。また IC 通信カードを利用したコミュニケーションなど格段の進化を遂げました。また一方、アシモは私たちの生活の役に立つ便利な存在になったのです。そんなアシモの秘密をちょっとだけ覗いてみましょう。Yes.